ロシアにとってとてつもない敵が現れました。それが国際市場です。ロシアは戦争を続けるために莫大なお金を必要としています。しかし今、ウクライナの戦略爆撃によって国内では石油生成施設が大きな被害を受けており、国内では石油は取れるんだけれども、それを生成するための手段がないがために深刻な燃料危機が発生しています。一方で、じゃあ掘った石油をどんどんと輸出してお金を稼げるかといえば、そういうわけでもありません。なぜならば、国際情勢としては中東の戦争が今沈静化しており、中東産原油が世界中に今売られているのです。しかも、サウジアラビアが世界市場のシェア獲得を目指して26年ぶりの大幅な値下げを提案し、世界各国に売り込みをかけています。原油市場はこれによって価格が安定し、供給の方が多くなる状況を生み出しています。ロシアにとっては輸出しても大きく稼ぐことができず、それでいて国内においては生成施設が次々と攻撃され、被害が拡大するばかりです。ロシアにとってはウクライナとの戦いだけではなく、世界市場との戦いにおいても大きく不利な条件が揃いつつあります。皆さんごきげんよう、上川薫です。今回取り上げる話題はウクライナ情勢。戦争という一つの事柄を見ていく場合においても、その周りの環境の変化といったものは非常に重要です。例えば、2025年では、トランプ大統領のウクライナに対する支援が途絶したことにより、重大な危機が発生しました。しかし今、ウクライナはそれを乗り越えて、ロシアに対して本格的な戦略爆撃を展開しています。今回の動画ではそうした確実に戦争の行方を変えていくような出来事について細かくご紹介していきます。まず最初にウクライナ軍の戦略爆撃。ロシア国内の石油生成施設に対する攻撃がさらに一歩進化しました。それは従来だとなかなか届かなかった距離の石油生成施設に対する攻撃を成功させたのです。ウクライナの国境から 2500km、西シベリアのオムスク州の石油生成施設に対する攻撃が成功しました。直線距離で2500キロであっても、そのまんま飛んでいるわけではありませんから、ウクライナ軍は蛇行したり、もしくは防空体制の整っている地域を回避しながら飛んだと見られています。ですから、実質的には 3000km 程度の飛行距離を持って今回の攻撃を果たしたと考えられています。これはロシアにとってとてつもないダメージとなります。なぜならば、今回攻撃を受けたオムスク製油所は、ロシアにとっては地域全体を支える非常に重要な施設だからです。ましてや今、大都市圏を中心としたロシア西部の燃料供給体制は明らかに大きく崩れており、これに加えてさらに大きな施設が稼働停止に追い込まれれば、今よりももっともっと燃料供給は悪化することとなります。しかも今回の攻撃は非常に大きな意味をさらに持ちます。なぜならば、ウクライナ軍の攻撃力、そして攻撃範囲がさらに拡大したことを意味しているからです。今回攻撃に使われた大型ドローンは、従来型の大型ドローンを改造したものだと考えられています。なぜならば、ウクライナのゼレンスキー大統領がそうした改良版が投入されることを予告していたからです。さらに、ロシアの国土が広いがために守りきれないことをまたしても証明してみせました。なぜならば、2500km を飛ぶということは、その間ずっと大型のドローンがロシア国民にしてみれば誰かの頭上を通っていたわけです。当然ステルス戦闘機とは全く違うものですからレーダーにも映ります。しかしそれでもなお、ウクライナ軍のドローンは10時間程度をかけて目的地に飛んでいったと考えられています。基本的にウクライナ軍の大型ドローンは決してものすごいスピードがあるわけではありません。また迎撃のためにロシア軍の戦闘機が出撃したというニュースもありましたが、これによって撃墜できた大型ドローンは1機か2機しかなかったと考えられています。明らかにロシア側の防空体制は整っていないことを示しています。近くの住民は施設が炎上している様子を次々と映像にしてネットに公開しています。ロシア国内においてはこうしたウクライナ軍の攻撃映像をネットに公開すると、ロシア連邦軍の信用失墜の罪として裁かれることとなります。ところがそうしたことを気にしないぐらいに、非常に多くの人たちがこんな出来事があった、驚くべきことだとして興奮気味に情報を発信しています。そして
石油精製施設が攻撃されたとなれば、周辺の住民が考えるのは、これで燃料供給がさらに悪化するだろうと考えてのガソリンスタンドへの急行です。オムスク周辺におけるガソリンスタンドも一気に渋滞が発生したとのことです。さらに、ウクライナ軍の攻撃は海にも及びました。クリミア半島とロシア本国の間にあるアゾフ海。このアゾフ海において、クリミア半島に供給される燃料類を運んでいる船がありました。これらの船は影の艦隊と呼ばれるもので、国際的に制裁対象となっています。ただし、制裁の対象となっているからといっても、少なくとも黒海というロシアの影響圏下においては、誰からも制裁を受けないわけなので、クリミア半島に対しては物資や燃料などを輸送するには、非常に良い手段だと考えられていました。ところが今、ウクライナ軍が連続的に攻撃を行っています。ウクライナ側が公表した映像などを見ると2日連続で攻撃を行い、攻撃に成功した船は合わせて10隻だとしています。これらの船、燃料を運んでいる船も非常に多く、クリミア半島に対する輸送手段が大きく損なわれたと考えられています。さらにウクライナ軍は引き続きクリミア半島の孤立化作戦を進めています。ロシアにとって非常に守りにくい場所に対して徹底的に攻撃を行うことによって、さらにロシアを揺さぶっています。燃料不足が発生し、それに伴って軍施設などでも自家発電を強いられるようになりました。電気を使っていた頃に比べると自家発電をどんどんと行うと、それだけ燃料の消費も加速してしまいます。そうしたこともあって、戦争研究所ではクリミア半島の明るさについての調査を行いました。以前の頃に比べると、明らかに現在の状態は多くの都市が夜には真っ暗になっています。それだけ停電が非常に長引いていることを示しており、一部の都市だけが停電を免れている状態です。次に、ロシアを苦しめているのが中東情勢の沈静化です。アメリカ・イスラエルによるイラン攻撃が本格的に行われている時期においては、中東産原油が世界に出てこないことによって、国際市場価格は大きく高騰しました。1バレル100ドルを突破し110ドルに到達していた時期もあります。ところが現在ではそうした戦闘状態は今のところ収まっており、少しずつではありますが、中東産原油が世界へと流れていくようになっています。そうしたこともあって、現在国際市場価格は1バレル70ドル程度で収まっています。こうした国際市場価格が下がってくると、制裁を受けているロシア産原油を欲しがる人が減ることにより、どうしてもロシアの石油収入は下がっていくこととなります。さらにそれに追い打ちをかけるのがサウジアラビアです。サウジアラビアはここ最近における混乱もあって、原油収入に問題がありました。それを一気に取り戻そうとしてシェア拡大を図る行動に打って出ました。それが26年ぶりとなる非常に大きな値下げといったものを提示し、サウジアラビアからもっともっと石油を買ってくださいとアジア向けに大きくアピールを行ったのです。石油がいらないという国はほとんどないわけですから、こうした値下げ交渉を売り手の方から仕掛けてくるということは、当然多くの国々がこれに呼応することでしょう。また、OPEC 加盟国という全体で見た場合においても、国際市場価格がちょっと高かった時期というものもありましたし、今は各国が増産に動いている時期です。需要と価格というこのバランスから考えた場合において、しばらくは売り手の方がちょっとでも安く、それでいてシェアを獲得したいというような状況ですから、価格がどんどんと上がるというよりも、価格は安定する方向へと今は動いています。それに比べるとロシアは構造的に圧倒的に不利です。そもそも今ロシアは国内における備蓄を増やせるような状態ではありません。ウクライナ軍がたびたび攻撃をすることによって貯蔵タンクが次々炎上し、備蓄できる限界量が下がっています。しかも国内における石油精製施設が次々と攻撃を受けて、これまた原料を燃料へと転換することができなくなっています。そのため取った分が長く国内で留めることができないので、さっさと市場に流してしまわなければなりません。たとえ国際市場価格が安くなったとしても、国内で持ち続けることができないのです。しかも今、明らかに構造的にロシアはどうやっても抜け出せない負けの構図にはまっています。というのも、原油というのはそのままで使うことはできません。取ってきたものをいきなり自動車のタンクに入れたとしても、
それは燃料としては使い物になりません。基本的には生成することによってガソリンや軽油やジェット燃料などに生成し直さなければならないものです。そのため今ロシアは原油を安く売って、それでいて高い値段で燃料を輸入しなければなりません。産油国が自国で生成することができず、安く売って高く買い戻さなければならないという、非常に不利な条件を絶対飲まなければならなくなっているわけです。しかもウクライナ軍の攻撃力は増大しており、攻撃頻度、そして攻撃の威力についても上昇しています。明らかに復旧するよりも速い攻撃ペースで被害が拡大しており、ロシアの国家収入はこれからどんどんと回復するというよりも、さらに残った地域が追い打ちを受けて被害が拡大する確率の方が高くなっています。ちなみに、ロシア側の報道機関、現状をどう伝えるかについても取り上げておきましょう。タス通信などはこうしたウクライナ軍の石油精製施設に対する連続的な攻撃についてほとんど報じていません。ロシア政府当局が問題はあるかもしれないが、これらは全てコントロールできる問題であり、全く問題ない。むしろロシア軍は様々ウクライナに計り知れないほどの打撃を与えており、そちらの方に関心を向けてほしいと話しています。例えば、ロシアのタス通信は、ウクライナの37のガソリンスタンドを破壊することに成功したと発表しています。石油精製施設とガソリンスタンドを対比して、ガソリンスタンドを破壊したんだからロシア軍はすごいと、こう表現して、こう報道するロシアの神経というものは、なかなか私には理解できないものがあります。また、ロシア軍が攻撃に使う弾道ミサイルなども、ウクライナの住宅地向けに次々と投入されており、多くの一般市民を殺害しています。ロシアはそうした攻撃を行うたびに、それらが軍事施設であったと必ずのように言います。しかし、一般市民を対象にした攻撃は明らかな戦争犯罪であり、しかも一般市民を殺害することによる戦争への影響はほとんどありません。そのことはすでに第二次世界大戦でかなり証明されたことであり、そのことをロシア側が知らないとすればあまりにも知識不足です。ただ、そのぐらい論理的だからこそ侵略を行ったとすれば、常軌を逸したものであることは明らかでしょう。皆さんは今回の話を聞かれてどのようなことを思われたでしょうか。ぜひともコメントしていってください。このチャンネルでは、地上波のニュース報道では取り上げてくれない、こうした戦争の途中経過などについても詳しく解説を行っています。ぜひともチャンネル登録をして、これからも情報のアップデートを行っていってください。そして他の人にもこのチャンネルを推薦してくれると嬉しいです。それでは次の動画でまたお目にかかりましょう。またね。